どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、マリオットボムホテルのチョイス特典解説ということで動画ねやっていきたいというふうに思います。ということで、先日ですね、2021年のマリオットボムホテルね、チョイス特典の内容がね、発表されました。でですね、発表されたんですけども、内容に関してはですね、2021年と同じっていう風になっておりますんで、この点はね、ご了承いただければなというふうに思っております。ということで、マリオットボムホテルですね、チョイス特典は何なのかっていうのと、何がね、おすすめなのかっていうのをですね、気になる方はですね、ぜひね、最後までご覧いただければなというふうに思っております。まず、マリオットボムホテルのチョイス特典っていうのはですね、マリオットボムホテルのステータスですね、プラチナステータスであれば50泊、チタンステータスであればですね、75泊ね、宿泊実績が必要っていうふうになるわけなんですけども、プラチナを達成した時、まあ50泊ですね、またチタンステータスの75泊にですね、達成すると1回ずつね、このチョイス特典っていうのはですね、もらえるっていった形になっております。でですね、プラチナステータスであれば50泊がね必要っていう風になるわけなんですけども、2021年に関してはですね、宿泊実績をですね、2020年のステータスに応じてですね、ゴールドであれば13泊、プラチナであればですね25泊ね、宿泊実績が自動でねもらえるっていった形になってるわけなんですけども、ゴールドであればですね残り37泊、プラチナであればですね残り25泊ねするとですね、プラチナステータスね達成した時にですね、このチョイス特典っていうのがもらえるっていった形になっております。でですね、達成するとこんな感じでね、メールが来るっていう風になっておりまして、このねメールについているリンクにですねアクセスすると、年間チョイス特典がですねもらえるっていった形になっております。でですね、こちらのメールもですね全員ね来るわけではないようで、こちらね公式サイトのページにね、この年間チョイス特典の選択するページっていうのがですねありますので、そちらについてはですね動画の概要欄にね載せておきますので、達成された方でメール来てない方はですね、そこからね入っていただいて年間チョイス特典ですね選択していただければなというふうに思っております。それではですね、この年間チョイス特典っていうのは何なのかっていう話なんですけども、選択肢の中からですね一つ選んでね獲得することができるっていった形になっております。で、選択肢がですねこんな感じになっておりまして、スイートナイトアワード5泊分、もしくはエリートナイトクレジット5泊分、もしくはお気に入りのホテルのベッドの 40% オフで購入できる権利、もしくはですね友人や知人にシルバーステータスをね付与する、もしくはですね100ドルの寄付っていった形になっております。こちらはですねプラチナステータス50泊ね達成した時に選べる特典っていう風になっておりまして、でですねチタンステータスになるとですね、またもう一回ね選べるようになるわけなんですけども、今言ったね選択肢にプラスしてですね、友人や知人にゴールドステータスを付与する、もしくはですねマリオットボムポイント4万ポイントの無料宿泊特典をですね選択することができるっていった形になっております。それではですね、簡単にね一つずつね解説していきたいなと思うんですけども、まずねエリートナイトクレジット5泊分ですね、こちらは宿泊実績ですね5泊ねもらえるっていった形になっております。プラチナをね達成してその後ですねチタンステータスをね獲得されたいっていう方はですね、この5泊分で、ね、選択するのもねいいのかなっていうふうに思っております。チタンステータス獲得にはですね75泊がね必要っていう風になるわけなんですけども、こちらの年間チョイス特典でエリートナイトクレジットをね5泊選択していただければですね、残りね20泊でチタンステータスがね獲得することができるっていった形になります。それでは次に、お気に入りのホテルのベッド 40% オフで購入できる権利っていうのはね選択することができるんですよね。こちらですねかなりユニークなね選択肢の一つだなと思うわけなんですけども、ホテルのベッドということでかなりね大きいでしょうし、またね 40% オフということで、まあ、こちら無料ではないんですよね。またですね送料等もねかかると思いますし、またねマリオットボムホテルのベッドということで、まあ、普通のね日本のお家で入るかなっていうところもねあるわけなんですけども、こちらもね面白い特典の一つだなというふうに思っております。でですね、購入できるホテルのブランドのね一覧がねこんな感じになっておりまして、こちらのですねお気に入りのホテルのベッドをですね 40% オフでね購入することができるっていった形になってるんですよね。またですね100ドルの寄付であったりですね、シルバーステータスを友人知人にね付与することができるっていった形になっております。まあこのねシルバーステータス付与っていうのはですね、マリオットボムホ自体はですね SPG アメックスで発行すればゴールドステータスに、ね、なることができるっていうふうに
になりますんで、まあ友人知事ね、しかもシルバーステータスということで、こちらをね選択するっていうのはねちょっともったいないかなというふうに思っております。またですね、75泊チタンステータスにね到達すると友人知事にねゴールドステータスがね付与することができるっていった形になっておりまして、もしくはですね4万ポイント分の無料宿泊特典っていうのもですね選択することができるっていった形になってるんですよね。まあチタンステータスをね獲得された方に関してはですね、もしねアンバサダーとかね目指す方であればですね、もう一度ねエリートナイトクレジット宿泊実績ですね選択するのもねいいかなというふうに思うわけなんですけども、この4万ポイントのですね無料宿泊特典もですねいいのかなっていうふうに思っております。でですね、一番ね選択される方がね多いかなって思うのがこのスイートナイトアワード5泊分なんですよね。私もですねプラチナステータス50泊ね達成した時にこのスイートナイトアワードね選択させていただいたわけなんですけども、こちらはですねホテルに優勝またはですねポイントで予約をした時にですねスイートルームをねリクエストできる権利っていう風になっておりまして、この権利がですね5泊分ねもらえるっていった形になっております。もちろんねこちらは空室状況によってですね利用できるか利用できないかはですねあるわけなんですけども、もしね空室であればですねこのスイートナイトアワードね利用してですねスイートルームにですね確約していただけるっていう権利なんですよね。でですねこちらはまあ空室状況によってね利用できるかできないかね変わるわけなんですけども、ケースとしていただいて、まあ、申請が通るかっていう感じなんですよね。もちろんね申請が通らなければこのスイートナイトアワードっていうのはですね返却されるっていった形になります。個人的にはですね、こちらのスイートナイトアワードっていうのはですね、優勝で予約した場合であっても、ポイントでね、予約した場合であってもですね、利用することができるっていった形になっておりますので、チタンステータスね、狙ってないのであればですね、このスイートナイトアワードがですね、おすすめかなっていうふうに思っております。やはりね、ポイントであっても、優勝であってもですね、利用することができますし、またね、マリオットボンボンホテルのスイートルームっていうのはですね、本当にね、高い時だと、10万20万とかね平気でするような客室にこのスイートナイトアワードね申請して通ればですね利用することができるっていった形になっておりますので、個人的にはですねチョイスステータスで狙ってないのであればスイートナイトアワードはですねおすすめかなっていうふうに思っております。でですね、この年間チョイス特典っていうのはですね、この選択肢の中からどれかね一つ選んでね獲得するっていった形になっているわけなんですけども、2021年に関してはですねもうね獲得が始まっているっていうふうになっておりますんで、達成されたらですね忘れずにね選択ねしていただければなというふうに思っております。というのもですねこちらは選択しないとですね自動的にスイートナイトアワードね5泊分が付与されるっていった形になりますんで、もしねスイートナイトアワードね選ばれる方であればですね、特にね何もしなくてもスイートナイトアワードねもらえるっていう風になりますんで、それはねいいかなと思うんですけども、もしね宿泊実績が欲しかったりですね他の特典がね欲しいのであればですね忘れずにね申請していただければなという風に思っております。まあ期間はですね2021年に関しては2022年の1月7日7日までにですね選択可能っていった形になっておりますんで、期間はねまだ結構あるわけなんですけども、忘れないうちにですね選択ねしといていただければなというふうに思っております。またですねこちらのスイートナイトアワードに関してなんですけども、利用できるホテルと利用できないホテルっていうのはですね決まっておりまして、こちらね利用できないホテルブランドっていう風になっておりまして、リッツカールトンであったりですねエディションホテルに関してはこのねスイートナイトアワードっていうのはですね利用することができないんですよね。利用できないホテルがあることはですねぜひね覚えておいていただきたいなっていう風に思っております。またですねこのスイートナイトアワードに関してはスイートルームがですね基本的に対象かなって思われがちなんですけども、スイートルームのねもちろん対象なんですけども、プレミアムルームのですね対象っていった形になりますんで、こちらねホテルによってスイートルームがあったりですねなかったり、またねプレミアムルームしかないっていうこともですねありますので、この点はですね覚えておいていただきたいなっていうふうに思っております。またスイートナイトアワードがですね対象のホテルが対象のホテルじゃないかっていうのはですねホテルによってね変わるわけなんですけども、こちらね予約してみないとこの
スイートナイトアワードのね客室っていうのはですね、基本的に見れないようになってるんですよね。もしね利用されたい時にこのホテルが対象かどうかっていうのはですね、わからない場合はですね、マリオットボンボイのねデスクに連絡してですね、客室聞いてみたりですね、対象かどうかね聞いてみていただきたいなっていうふうに思っております。いかがだったでしょうか。今回ですね、マリオットボンボイホテルの年間チョイス特典っていうのをですね解説ねさせていただきましたけども、2021年ね特典内容ね発表されたわけなんですけども、2020年とですね特にね変わりはなかったっていう感じですね。もしかしたらですねちょっと変わるかななんていうふうにね思ってたわけなんですけども、まあ2021年もですね昨年とね同じ内容っていった形になりましたね。まあね達成された方はですね忘れないうちにですね獲得だけはねしていただきたいなっていうふうに思っております。私もですね2019年にこのスイートナイトアワードね5泊分ね獲得したわけなんですけども、昨年ね行った三井京都でですね申請はしたんですけども、結局ねその時ホテルのエラーかなんかですね利用することができなくて、結局返却はねされたわけなんですけども、私もですねまだね1回もね使ったことがないんですよね。まあこのねスイートナイトアワードっていうのはスイートルームがですね申請が通れば、まあ、確約してねいただけるということで、私的にはですね海外でね利用したいなっていうふうに思ってたわけなんですけども、2021年に関してもちょっとね海外旅行がね厳しいかなっていうふうに思っておりますので、ちょこちょこね申請して利用していきたいなっていうふうに思っております。今回の動画はねこんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画が役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやっておりますのでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボイホテル、ヒルトンホテルのことについてね、発信させていただいておりますので、チャンネル登録してない方はですね、ぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。